々にとは一体何のために。俺を処刑しに来たのか。桃之助様、やべえぞ麦わら屋。嘘だろ。なぜ。おいジャック、今すぐあのガキどもを連れてこい。カイドウだ。カイドウだと。まさかいきなり出てくるなんて。はっきり言ってピンチね。桃之助様、しっかりなされ。あいつがカイドウ。